なって収まってきて。うん、ちょっとね。目が一番しんどい。どうしたマー君。どうした注目されてる。どうしたここがいかんのか喉が口の中見せよう見たろかいやいや。うん。ってやってみて。ジャーキー食べるかじゃあ。ジャーキー食べてここ多分詰まってるもんがそのまま入ってくるかもしれない。苦しいだで父さんたったかん方がいい。ジャーキー食べる？12だね。発作みたいに。なんか引っかかっとるかな。ジャーキー？どうした？なんか引っかかっとるかな。なんか食べた方がいいかもね。